こんにちは。今日はですね、このヘリノックスの、折りたたみチェアなんですけど、こちらのね、ゴムが伸びてる方いません？これですね。ここのところの折りたたみ用のね、これゴム、こいつがね、こんな感じに伸びちゃってると、例えばこれがね、ほらグラグラしてて、座ったりするときにね、簡単にね外れちゃったりするんだよね。これこんな感じでね、簡単にねこれがね外れちゃって、例えばこうやって外したときに外れて、椅子自体転んでしまったり、とっても大変危険なので、このゴムをね簡単にね調整できる方法をね、考えたのでお伝えしたいと思います。こちらはね正常な状態、こんな感じですね。引っ張っても手で取れないぐらいの、よいしょ、こんなぐらいのきつくなってるんですけど、こちらのチェアはもう簡単に手が引っ張られちゃうぐらい、ゴムが伸びてしまってます。じゃあね、これをちょっとね、簡単に調整したいと思います。使うのはね、こんな、見えますかね、ちょっと、細めのインシュロック、結束バンドですね。これをですね、こちらですね、これを引き伸ばして、でこういう感じで、こんな感じで止めます。この時ね、あんまり強く止めちゃうと後でねこの調整ができないので、緩めにこのゴムが調整できるぐらいで、止めます。もうちょっとできるのかな。こんな感じで止めるだけです。これでね調整できるので、この先っぽは切ってしまって、これで強さをねある程度こういう感じで調整できますので、あんまり引っ張りすぎてもね、あと畳む時にねまたゴムが伸びちゃうから、こんな感じですかね。こんな感じで止めとくと、ゴムがねテンションまた戻りますから、これでね引っ張っても、もうちょっと強い方がいいのかな。ここがねあんまり緩いとね、これがポーンって外れてしまうから、ある程度戻るぐらいの感じで、調整してもらえば、使えます。こんな感じにね調整できるんで、皆さんちょっと試してみてください。ではね、また皆さんよろしくお願いします。こんな感じです。